発射ラオウ来るがいい。お前は決して俺を超えることはできん。今約束を果たそう。次の安らかに眠るがいい。かってきなさい。せめて王手を見る。北斗無常破眼剣。
人々はもう大丈夫。皆が絆で結ばれ、暴力にも一丸となって立ち向かえ。私は人々の体だけでなく心も治療したい。信じ合う、助け合う心を人々の中に取り戻したい。それが僕と真剣伝承者の務めだと思っている。弾を抜いてください。
は流し取るものではない。あの人に近づくために戦ってください。ありきたというな、バット。せめて大きな葬る。僕と無情をはがむ剣。信じてしまったぜ。私の存在に触れて強くなった。北斗は今よりこの世から消滅する。命を己の剣に負う。破ってみせよ。本気で私を倒すつもりです。邪魔だ。戦勝者の剣、確かに味わった。
で安らかに眠るがいい。覚悟せよ。せめて大きく葬る。無情をはが我が剣もまだ捨てたものではない。上がってくるがよい。北斗の暴君やり覚悟しろ。病に倒れた時なんか敵じゃねえんだよ。宿命を己の剣に問おう。我が剣もまだ捨てたものではない。残る敵とも戦わねばならない。世紀末反射ラオウ来るがいい。お前は決して俺を超えることはできん。今約束を果たそう。次のだ。天根剣。幻冬らし